がすごく混雑します。それでですね、今度はちょっとね、役割分担を決めていきたいなと思っています。お手元の資料の階段の一番上にいますと、今から降りますと。こんにちは、今日は縄手東小学校で行われております防災キャンプの取り組みについて、取材に来ております。縄手北校区、連合自治会会長の野口義則様に伺いたいと思います。そもそもこのですね、取り組みはどういう目的で行われておりますでしょうか。巨大地震及び災害に対して、防災意識を皆さんに高めることを目的としております。南城というとこはどんなとこということで、今まで経験したことのない、体験、暗闇、視覚のない世界、それを体験していただくということ。ほんでもう一つは寝床体験、段ボールを使って自分で考えて作っていただいて、そして寝床で一日寝ていただいて、キャンプをしていただいて、体験していただくという取り組みです。また、ロープワークとか、その他、いろんな催しもやっております。ほんで、二日目には、溺れた時にはどうするかという、水難、避難訓練、の催しも、また市の方から危機管理室の方からハグ及び
そういう防災についてのとお話がありますで、こういうことを皆様方にご理解いただきまして、防災意識を高めていただければなと思って取り組んでおります。ということになりますと子どもだけではなしに地域の方々にも防災意識を高めるとこういうことでしょうか。自治連合会のやっている目的が自主防災でありまして、そこへ、子どもの宣伝育成のあったふれあいネットワークのとの取り組みで、子どもの宣伝育成と大人のその防災と一緒に同時に取り組んだ取り組みであります。でとも子どもにとってはいろんな人との人間関係のコミュニケーションがと、学校以外の勉強以外のやつのコミュニケーションとか、それといろんな年のいろんな人とのそういう触れ合いが目的であって、コミュニケーションの場としても重要であるかなと思っております。ありがとうございます。まだプログラム残っておりますけれども、大方は成功のうちに終わったと思います。どうもお疲れ様でございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。で、できています。なのでいつ崩れるか分かりません。で、避難所運営に必要なこととしまして、避難所運営本部と受付の設置です。あれによりましてですね、東池以外にもまた地区名があります。ですので、例えばここを東池地区にしようか、開けるから置いてしまえばいいってなりますとですね、受付は出てくるんですか。そうですね、決めないと。ボーブさん、南田地区、世帯主65歳、妻62歳、床上さん44歳の奥さん、18歳のお子さん、ここが真ん中とするやんか。こうじゃなくてね、通路が民生委員残って西浦市内市世帯番号29西浦どうも、ありがとうございました。